聞こえますか？はい、OK です。こんにちは。指電話というアプリを販売しているオフィスユイアジアの高橋義明です。今日はこのような素晴らしい席でお話しする機会をいただきありがとうございます。会場説明が大変だったと思います。スタッフの皆様ありがとうございます。ところで、喉頭がんや運動機能障害で声を失うと自分の声で話をすることができなくなります。それでも今ではこうやって機械の声も良くなりましたから、買い物に行ったりスピーチに使うこともできるくらいになりました。今この声は指電話を使って話しています。あらかじめ登録しておいた言葉を指でタップすると声で伝えてくれるアプリです。こんな風にゆっくり話したり、早口で喋ったり、声を低くしたり、高い声で話をすることもできます。女性の声で話したり、誰かの真似をしてテレビショッピングのように話をしてみたり。インターネットにスピーキングリッシュ。您好。今天天气很好。안녕하세요。오늘은좋은날씨네요。便利な世の中になりました。あらかじめ登録しておいた言葉をタップして伝えます。その場で文字をタイプしてもいいですが、焦ると難しいので準備しておくと簡単です。指電話とかけて。指電話とかけて。キャラメルマキアートのホットをグランテでお願いします。シナモンロールをください。温めてください。スタバに行っても間違えずに注文できます。私はタバコは吸わなかったので喉頭がんにはならずにずっと話すことができます。いつもお願いしています。タバコを吸っている方は今やめましょう。明日からじゃなく今やめましょう。がんになって明日死ぬかもしれない。今日は元気でもね。でもそういう世界に多分住んでると思います。健康は本当に失って初めて分かるものだということを、私たちのユーザーさん、がんの患者さんであったり ALS の方とか出会うとそれを本当に思います。そう言ってる人たちが明日死んじゃうこともあるわけなので気をつけていきたいところです。でもこの指電話、最初は私が自分のためにですね、満員電車の中で使いたくて開発しました。黙ってても押したら喋れるんであれば、その声をここで言うんじゃなくて電話の向こうに届ければ、こうタップして、高橋です。何ですか？聞いてますとかって、で今日夜懇親会出れるの？何出れますって、こういうふうにやれるかなと思って作ったのが指電話だったんですが、そうじゃない方が使ってくれたことからいろいろ変わってきました。藤沢のビジネスコンテストに出た時にはこのネタは刑事さんに売り込もうと張り込みで使おうと思って言ったんです。例えばこれで今丸太入りました2名ですと、こんなん完全張り込みバレバレじゃないですか。そうじゃなくて指電話入れといて iTunes で音楽聴いてるようにして、今丸太2人ですとか組み込みますとか言いながらこう入ってくる、そういうのがこれから の操作スタイルです。ぜひ神奈川県警買ってくれないかって言ったんですけど、コンテスト残念ながら賞は取れませんでした。でも実際に使っていただいたのはこの方なんです。喉頭がんで声を失った整形外科のお医者さんがいました。赤木家康先生という方です。声を失った後は筆談先生と呼ばれて筆談でしていたんですが、やっぱり自分で喋りたいということから指電話を使っていただきました。その時の様子をちょっと聞いてみましょう。痛いのは右ですか、左ですか、どこが具合悪いですか。右の膝です。いつから痛いですか。10日ほど前に痛いです。はい、こんな感じで先生は使っていただきました。実際指電話はどんな風に入れてたか、こんな感じですね。大抵普通の外来ですとパターンが決まっているそうです。ですので上から順番に聞いていくと、診療もできるという感じです。で時々分かんないことがあると、キーボードでタイプして診療を続けていらっしゃいました。残念ながら7つ
6つ目のがんの時に私と出会ったんですが、7つ目のがんを乗り越えた後、8つ目のがんでお亡くなりになってしまったんですが、亡くなるまでお医者さんを続けることができてよかったと言ってくださったことから、なんとなくそっち方向に広がり始めたという感じです。今ではさっきの文字だけですけども、これは絵カードのタイプです。今日何食べたいって言うとカツ丼、カレーとか言ってくれたりとか、でもこれ外国人向けにクイズにしてみたりとか、そんな使い方とか、これはどこの国旗とか聞くと、ああフィンランドって押すとまた声を喋ってくれるとか、学校の教材で使ってもらったりしてます。これは失語症という病気の方が言葉を出すためのトレーニングに使っている言語聴覚士さんが使っているものですが、押すとご飯って言って、じゃあ次はっていう感じですね。これは何ですか、ご飯って感じです。同じようなパターンで、ご飯はどれですか、もしくは文字を読んでそれを指してください。一つのアプリなんだけど、いろんな使い方ができる。これが今ある指電話メモリーというものです。藤沢のお寿司屋さんはですね、今度オリンピックがやってくるので、外国人向けのメニューを自分で作ろうということで、この絵カードを使ってメニューを作って、押すと喋るなんてやったりしてますし、あとこれはまあサンプルですけども、博物館のね、入り口のところにこうタップすると音声で言ってくれたり、違う画面に飛んでったりというような、まあ昔のそのハイパーパートみたいな使い方をちょっとしてもらったりしています。だから指電話って何って言われると、まあ押したら喋る、あもしくは写真を押したら喋るというものなんですが、最近はもう皆さん好きに使っていただいていいということから、指電話は30センチの物差しですと、こう線を引くためのものではあるんですけども、こう布団を叩いたり背中をかいてもいいですと、だからどう使うかはあなた次第ですというのが指電話のコンセプトとしてあります。そんな指電話をこう販売することになってですね、国際福祉機器店というのに3年前に出た時にちょっと出会いがありました。当時はまだ文字タイプの指電話しかなかった頃です。車椅子に乗った小学校高学年から中学ぐらいの女の子が来ました。見た感じ脳性麻痺の子で、手の動きがこうすごく難しかったのと、話ができない子が来ました。当時の指電話は全く想定外のお客様だったので、どうしようかなと思ったんですが、まあ、しゃがんでちょっと触ってみるってこう膝のところに乗せてみたら、彼女はこうこんな感じで手がちょっと曲がってたのでこう押すんです。でもこれでタップするのって本当難しいことでした。でもある時指電話が喋ったんですよ。こんにちは、はい、元気ですか。何回かに1回しか喋れなかったんですけど、その時に彼女が体を震わせながら、これでしまった、怒らせたと思って、すいませんごめんなさい、何か失礼があったかなってお付きの人に言ったら、喜んでますって言ったから、ああきっと彼女は何かを言いたいということは分かってるんだ、全部多分私との話は分かってるに違いない、だけどアウトプットができないだけなんじゃないか。その時まで私は小児麻痺っていう状態も知らなかったし、こう見た目で動きが難しいっていう状態の人は頭の中も同じ状態かなって思ってた、正直言いますと。だけどきっと彼女の頭の中は黄金で光り輝く脳みそがあって、アウトプットだけができてない、まだできてないんじゃないかなと思ったんです。でうちはこの黄金の脳みそを外に取り出すというプロジェクトを今始めました。そういうことをしている中ですね、世の中はどんどん変わって、今までキーボードでタップしてたものが、あ、キーボードでタイプしてたものがですね、iPhone、iPad になってこうタップするようになった。最近は Siri もそう、あとロボフォンもそうですね、ペッパー君もそう。ペッパー君は明日の天気はって言ったら答えてくれるわけです。でも、さっきの彼女とか、喉頭がんで声を失った方、失語症で話ができない方っていうのは、機械が便利になればなるほど、機械を失うっていう現象に起きてるんじゃないかと思うんです。今アクセシビリティとかね、アップルの iOS もかなり対応してくれてます。だけど常に半歩一歩遅く出てくるんです。みんな最先端のものを使いたいんですよ、誰もが一緒です。だけどちょっと遅れてくる、これをなんとかしていかなきゃいけないなって考えています。さっきの Siri 喋れない子どうしたらいいかって言ったら、指電話を使えばいいじゃないということになりました。指電話を使って明日の天気はとか、ママに SMS を送るみたいなことをして、
指電話を使って Siri に頼んで Siri が何かをする、こういうことをするとですね、自由に iPhone、iPad が使えるというのは最近のちょっと流行りです。でもタップができない、これが問題なんですよね。世の中にはいろんなスイッチがあります。ボタンのタイプとか、フッとかやると息でカチッカチッって言ってくれるのとか、よくあの視線入力とか、こう顎でスイッチを押すとか、いろんなタイプのがあります。でも iPad にはスイッチがつかないんですよね。それでうちはこういうあの Bluetooth でスイッチが iPad で操作できるようなものを作る、そんなことを最近やるようになりました。今まではアプリケーションメーカーだったんですけど、ハードウェアメーカーにも少しずつ足を踏み入れてきました。でも難しいハードなものをハートに変えていくというのがオフィスへの考え方、指電話ハードウェアというのをこれから出していくといったところでございます。でもね、こう世の中はどんどん進んでます。この2045年、皆さん噂されてますけども、コンピューターの処理速度が人間の脳を超える瞬間が来ると言われています。そうなればですよ、何にもいらない、思ってたらアウトプットできるんです。お母さんに電話したいなと思ったら電話がかかってる、よくここに電極がついてね、 iPad とつながるようなって話してますけど、そんなの多分ないですね。 Bluetooth かなんかでビビッといくでしょう。分かりやすいからね、つい電極刺すんですけど、そんな世の中になっちゃうでしょう。あと45年もしたら、あ、45年もしたら、あと今がね、すみません、今何年かよく分かってない。30年ですね、はい、私が80歳になった時には指電話はいらないじゃないか、いや、もっと前にいらなくなってると思います。それでいいと思います。そんだけ便利になるんだもん。だけど問題は今日なんです。時間との戦いで生きている人もいます。皆さんは将来何をしようって思ってるかもしれない。私も思ってます。そうそう長く生きられない人もいます。明日死んじゃうかもしれない。だから今日使えることが重要。ALS の患者さんと出会ったことがあって、指電話を使ってくださってすごく喜んでくれてるよっていうので、お話を聞きに行こうとアポを取ったんです。ご家族の方が2月に使っていただいたので、8月10月に会おうとしたのかな。どうですかって言ったら、とっても便利に使っていましたって過去形になってた。発症して半年で亡くなっちゃった。そのくらい短い時もあるんです。もちろん長く生きていける人もいます。でもみんな私たちの一生だから、私たちは今日ある、今あるテクノロジーを使う、これが指電話のコンセプトです。ですのでね、なんか特許を取る最先端のすごい技術というものは実はないです。指電話の使っている音声だって、ホヤサービスさんが売っているボイステキスト、モヤモヤサマーズが使っているショウ君とか、あとドボンが使っている喋ってコンシェルが使っているのと同じエンジンを使っています。だから皆さんもエンジン買えば作ることができます。ちょっと高いけどね。本当高かった。でもすごくいい音声だった。ちなみにそのボイステキストはですね、他のメーカーにもいろいろ聞いてみたんです。どんな ボイスエンジンありますかって。したら逆に質問されました。オタクはどこを採用するつもりなのって言うから、ボイステキストっていうのを見つけたんですよ、全部の会社がそこにしなさいと言いました。日本語に関してはボイステキストが一番今のところはいいと言ってました。うちは日本語と英語はボイステキスト、他のものはOS の使うようになりましたが、もしスペイン語とか他のフィリピン語を使いたいなら別なところを使ってもいいけど、ボイステキストはとてもいいと聞きました。先ほどのその、彼女に会う前にもう一つ衝撃的なことがありました。これは実は盛岡でも山形でも見ていただいたので、ご存知の方がいたらもう一度になります、すいません。このベン・アダプトさんっていうのをテレビで、彼ベン・アダプトさんっていうんですが、当時17、8歳だったと思いますけど、彼なんと盲目なんです。最後テレビゲームもしてたけど盲目なんです。間違いないのはですね、この番組の最初に彼が朝洗面所で何か洗ってんですよ、両手で洗った後こう目を両方に入れてましたから、義眼ですよ絶対、なのに彼はできる。で彼を見てたら、障害って何だろうってことになったんです。彼からしたら私の方が障害者です。私の方がバスケ下手だし、歩けば転ぶし。だったら普通なんじゃないか。つまり彼が今いる状態が普通、ある意味私も今が普通。それをさらにより良くなろうとか、より良くしようっていうことを考えることが人間として普通なんじゃないかっていうのが、この指電話を作っていく時のベースになっているものです。時間がなくなってきたってことですか。
あと3分。大丈夫。まだ大丈夫ですか。松本麻子さんという指電話のユーザーさんいます。今うちの研究所の研究員になっていただきました。彼女はずっと獅子麻痺で体がここから下から動かないし喋ることができないのでこんな風にして使っています。ちょっと先に映像、頭にスタイラスペンをつけてこうやって喋るんです。こうして使っている映像がこんな感じです。私が打つより早かったりします。あれですね。でも13歳の時から今47歳になるまでずっと喋れない、大変だったですね。それから彼女が言った言葉はそうだったんだ。やっと人の役に立てるようになった、仕事ができるってすごく喜んでたんです。もう一人の研究員は筋ジストロフィーの患者さん、指3本ぐらいしか動かないです、自分の頭の向きも自分で変えられない、彼塩本さんというんですけど、彼も僕はね3本指動くからすごくいいんだけど1本しか動かない人いるからその人のことをやろうとか言うわけですよ。動いてないかなみたいな感じでツッコミを入れたくなるような人なんですけどね。ちょっとこれうちの製品じゃないけどすごくいいものあったので見てください。マウスを触るだけです。クリックすらしないんですけど押すとスーッと動いてってこうマウスをドラッグするだけなんですよ。でダブルクリックしますよって言ってから持っていってしばらく待ってるとダブルクリックしてる。でまたダブルクリックしますよって言って持っていって置いとくとダブルクリック。これで何分だっけ。あ、じゃあ結構一緒だ。そんな感じで片手で全て操作ができるということです。ちょっと次に行きます。彼はそうやってこうやってレポートを書いてくれるんです。仕事をしてるんです。それから大野さんという方は失語症になっちゃって話ができなくなっちゃった。あ、話はできたけど字の読み書きが全くできなくなっちゃったんです。失語症というものはですね、読む書く聞く話す計算するということが脳の能力がなくなっちゃう状況なんです。でも彼女はラッキーなことに少し喋れて少し聞くことができたので、どうやったかというと、喋った言葉を文字にすることは iPhone がやってくれる。でもそれが全く読めないので、それを指電話に読ませるということをくるくる繰り返していくうちに、なんかできるんじゃないかなって彼女は思い出したそうです。実際こんな感じです。こうやって皆さんお疲れ様です、ご苦労様ですって言うとそれが書かれるけど、これが読めない、それを指電話で聞いて確認する。そんなことをしているうちに全然字の読み書きできないのにこんなことをやりだした。そしたら彼女は何か自分できるかもとか思ったそうです。で、何を使うか、スイッチを使うのか iPhone を使うのかっていうことよりも何をしたいかということが重要なんじゃないかなと思います。これだけは話してから終わりでしょう。よくね、障害者で体が動かない、足が動かないというような人たちがいると、そうすると仕事ができない、ね、メールが打てない、アプロが打てないということになって社会参加ができないという、こういう流れで世の中今まで来てたんですけど、先ほどの3人なんかを見るとここに IT の力をちょっと入れてあげるだけで役に立ちたいっていう気持ちがすごい盛り上がってきて、それをやってるうちになんか身体機能まで改善していくような流れになってくる。今まではこっちからこっちだけだったんだけど、こっちからこっちっていうふうになんかできるようになってくるんじゃないか。そこにあるキーワードはかっこいいです。だからうちは iPad をお勧めしています。あ、最近なんか W のすごい電話も出てるみたいな考えるようにしますね。オフィスユーのオフィスユーアジアをですね、実はオフィスユーヨーロッパというフィンランドにある子会社があります。そこはもともとウィンドウズフォームでね途切れがちですけど、そんなものがあるそうですね。ちょっと考えてみますが、オフィスユーが目指すのはこういう世界です。年を取っても孫なんですけどね、一緒に笑顔で食事ができるようにしようというものです。人と人とを笑顔で結ぶからオフィスユーというのをやっています。お金じゃないよ、人だよ、先にね、お金はいらないとは言ってるコミュニケーションがあれば、今みたいに笑っていただければもうこれで OK です。笑いがあれば相手を知ることができます。相手を知ればですね、そこに思いやりを持って接することができれば差別がなくなる。今度の春から障害者差別禁止法、そういうのをちょっと法律で決めるものがあります。でもそんなことよりもコミュニケーションを取ればきっと変わっていくんじゃないかと、そのためにコミュニケーションツールを私たちは提供していこうと思っています。でも1社だけでやるんじゃなくて、一般社団法人を作って仲間を集めてやっていこうと思ったりして、こんな研究所も立ち上げたりしています。人生にとってコミュニケーションは重要なことです。ぜひぜひそんなことを考えてみてください。ここで最後のお願い、今日の AUGM 東京指電話のハッシュタグをつけてですね、ぜひ指電話買っていただくとですね、その買っていただいた方に直接何かお返しするということはできませんが、その分特別支援学校に同じアプリをプレゼントしようと思います。
実は学校って予算単位で決まってたらいろんな縛りがあってなかなか導入できないので、まあ、その分こちらから貸し出すとか提供するということであれば問題ないようなので今それを活動として始めたところです。ところが指電話どうぞライセンスこれプレゼントしますって言ってもなんせ iPad がないんですとかいうところが来ちゃってすごく大変なんです。なのでもしiPad 新しく買って古いのいらないなかなかそういう人いないと思うんですがもしいた時には着払いで結構です。私どもに送っていただければそれをまた提供するなんてこともやっております。それに合わせて月曜日から新しくです切れちゃったかもしれない指電話をパック販売することになりました。すみません、いくらかお得になるのでアプリを、ね、パックで売れるというのがアップストアでサービスになったのでそれを使ってみました。最初ちらっと言いかけちゃったけどこれを言ってみようと思って謎かけ問答指でごめんなさい指電話とかけて指電話とかけて袖口が縫い付けられたセーターと解きます。袖口が縫い付けられたセーターと解きます。その心は指電話すごく一生懸命考えたんだけどありがとうございます。ちょっとはしょっちゃったごめんなさい。指電話私たちは普通の開発者だったんです。だけど必要に応じてこう開発して提供できる環境これはねやっぱりアップルがいい環境を提供してくれたなと思います。昔だったらこんなハードまで全部作ることはできなかったです。でもアプリを作るだけで世の中が少しずつ変わっていくんであればやっていきたいと思っています。同じような製品作ってる方いたら協力していろんなところに進めたいしこんなアイデアあったら一緒にやろうよという方あったらぜひ声掛けください。プレゼントに指電話プラス5,000円の商品を5本ほど忍ばせていただくことにしました。ぜひ使ってみてください。もちろん買っていただいても結構です。ぜひよろしくお願いします。高橋でした。ありがとうございます。はい、高橋さんの大きな拍手を